昨日のクイズの答え。この疑問詞プラスステージって結構 how to go とかね、what to do とかね、よく割と普通に使ってるので、だから分かった気になってて、なので何が起こるか分かんなかったっていう時に what to happen って言っちゃう人はとても多いです。これは大きな間違いです。あの、要するに、この how to とか what to とかね、っていうのは結局その動詞の、まあ、一応目的語に what がなってるわけですよ。what to eat だったら何を食べるか、つまり eat what なわけですよ。そうすると happen what になっちゃうわけですよ。what to happen って。そんなのありえないです。だから、まあ、詳しくは日曜日にやりますけれども、what to happen っていかにも言いそうで間違いです。what's going on とか what happens だったら正解だけど、what to はこの場合使えないので、まあ、もう少し詳しくなぜ使えないか説明いたします。日曜日にやりましょう。で、今日の問題。頑張って。